スパイのバスラから6月9日放送分のアイドリングトークです。本編の収録準備ができるまでお付き合いよろしくお願いします。はい、メールいただいてます。ありがとうございます。ラジオネームなおさん。はい、健太さん、よすけさん、こんばんは。こんばんは。いつも楽しみに聞いてます。ジャストライクです2025ブルーレイ購入しました。時間を忘れて見に行ってしまいました。やっぱりスパイのライブは最高です。話は変わりますが、健太さん、包丁をたくさん持っていると言ってたので、だいぶ話変わったね。当然魚もさばきますよね。今までで一番さばくのが大変だった魚は何だか覚えてますか？というのも先日釣りが趣味の近所のおじさんから、コチという魚をいただきました。タイやこれなんだっけタイやサバではないよね。タイやこれなんだろう、何ですかこの感じ。ホタテ、アジです。アジはさばいたことはありますが、コチは名前は知っているけれど初めてのご対面。見た目はちょっとグロいし、表面はヌルヌルだし、骨がとても硬い。ネットで調べながらなんとか切り身にしましたが、結構な体力仕事でした。ついでに言うと、家の台所だと狭いし、鱗が飛び散るのが嫌なので、庭にまな板を持って行きさばきました。晴れて爽やかな昼下がり、旦那は気持ちよさそうにお昼寝中。一方黙々と魚を解体している私、疲れました。その夜切り身は煮つけ、あらはお吸い物にしていただきました。新鮮で本当に美味しかったです。美味しかったけど一言だけ言わせてください。魚は切り身でもらいたい。まあわかる。洋介さんもお料理されるようですが、魚はどうですか？ただお二人とも手は商売道具だと思うので、包丁にはお気をつけて。いや、コチめっちゃうまいっすからね。激うまっす。コチわかる？わかんない。見たことある？これです。白身？何これ？もうなんかね、頭ぶったたかれたみたいな顔してるんだけど、うまいんすよこれ。こっちはね好きだね。めちゃくちゃ刺身もうまいし。淡水魚？いや海水ですね。海水。はい。釣りとかで海釣り行く人とかはよく出会うんじゃないですか。そうでも僕は魚さばきません。大変だもん。大変だよ。動画しか見ない。気まぐれクックさんの魚をおろす動画よく見てるけど、俺も自分ではさばかないね。さばかない。もうそう鱗とかすごいからさ、やっぱ飛んでったりとか。そうで包丁めっちゃ持ってんだけど、確かに出刃包丁も持ってるわけ。出刃包丁って見たことないじゃん多分。あんまりみんな基本的な熱いやつでしょ。分厚くて、骨を切る包丁あるんだけど、一回も使ったことなくて俺。なんで持ってんでしょ。いやセットに入ってんのやっぱそういう。でも刺身包丁は使うからよく。それは欲しかったんだけど、単品で売ってなかった。そう売ってなかったからそうで、それ出刃包丁俺は使ったことないんだけど唯一使ったことあるのがうちの母親。なんかうちに泊まりに来た時にさ、出刃包丁使ってる。そうなんか違う、それもさ魚どうこうじゃなくて、普通のなんか食材を切るのに何かをなんか多分作ろうとしてて、ちょっと健太包丁どこ？とか言ってて、いやでもあるやんっつって、でなんかすごい音立ててさ野菜切っててドンドンみたいな何使ってんのと思ったら出刃包丁で野菜切ってていやみたいな。あんた見てたでしょ今まで出刃包丁どんだけ親父の見てきたのみたいな。あれだったじゃん、切れ味がよかったんじゃん。あれちょっと笑ったな。包丁は俺よく切るな。手？そうなんだ。もう切らないけどな手。俺ね、いつだったか大学生の時バイトでキッチンだったの。だからでまかないかなんかを作ってたの。もう痛そうだもん話の入りが。で鶏肉を切ってたの。鶏もも肉を。でちょうどその日包丁を営業前に研いでて、で切れるね。まかない作る時にその鶏もも肉のさ、ちょうどさ間にさくぼみがあってさ皮になるとこあるじゃん。あるね。裏面から皮にあそこでニュルっていって、痛い。わかる？指のさ俺ここが取れちゃったの。だからこうちょっとそがれちゃったんだ。痛い。こっちだけさちょっとこう確かに少ないじゃん。なってるね。でそれで夜間救急行ってそうなるね確かに。本当に初めてこれは痛いってなって、血止まんねえしと思って。止まんないね。でももうちょい行ってたら焼いて止血するとこでしたね。確かにそういう時もあるからねやっぱり。手が爪伸びすぎじゃね親指切らないはいということで
本編の収録準備ができたので、アイドリングトークはここまでです、はい、本編は毎週火曜夜8時30分から FM 福岡で放送中です、はい、ぜひ聞いてください。それでは本編の収録へ行ってきます。